さ、この先に目の覚めるようなお宝があるんだろう。行くぜ野郎ども、準備はいいか。豊臣秀吉、俺の庭で好き勝手はさせねえ。鬼の庭に足を踏み入れたらどうなるか分かってんだろうな豊臣秀吉。鬼の庭を構わぬ、我が蹴散らせ。この豊臣の戦隊に突っ込んできた。それは策か無謀か、それとも冗談か。気合い入れていくぜ。あの猿に好き勝手させんなよ。海の底までお供しますぜ兄貴。ここが拙者の死に場所か。豊臣の軍事力に一人立ち向かうとはな。野郎ども、勝利の兆しが見えてきたじゃないか。野郎ども、ちゃんとついてきてるか。兄貴、地獄の水先案内人だぞ。兄貴に勝とうなんて100年早いんだ。鬼ならば潔く退治されるがよい。おたく話の読みすぎだぜ。秀吉様の船の上で勝手な真似はさせぬ。待つのは嫌いなんだ。早く決めてくれないか。豊臣に従うか、それともここで朽ち果てるか。君の兵は丁重に扱う。だが同心したのは足が遅れよ。お前で俺が守る。俺が頭やってる人間の務めってやつだ。どれほどの執念を見せたあれは。
奪うのはよくて奪われるのは嫌。そんなものは不安な発想だよ。元近くに。おがきゃいい。もらった。黙ってろ。俺の庭。あと、もう少しだったのに。もらった。半兵衛、お前の夢、我が果たしてみせるぞ。よう、ずいぶんとなめた真似してくれるじゃねえか、秀吉さんよ。来たか。四国の地はこの秀吉がいただく。鬼ヶ島には鬼がいる。てめえにこの鬼が喰らえるかな。鬼を怒らせたら怖いと知らねえよ。後悔させてやるぜ。後悔だと。ありえぬ。猿と美人が鬼退治に来たって。うわぁ、忘れてる。犬はどこにいるんだ。こちらの鬼子たちが図に乗る匠を笑わせる。鬼子大将を拾ってる猿に言われたくねえな。フェジア合宿選べ小僧。やだね。俺は自由に生きる。引き出せ。これも夢のまた夢。良い夢であった。うれ、俺と渡り合ってこと、メイドで自慢しろよ。おい、やるでも。やけるぜ。